るのではなく、ターゲットをヒョウに定めました。ヒョウもまた頂点捕食者の一種ですが、ライオンの前では特に弱く見えます。その喉元をしっかりと噛みつかれた時点で、ヒョウの運命は決まってしまいます。実はライオンたちが狩りをするのは上のためだけではなく、縄張りの中のライバルを排除する目的もあるのです。同じ領域で暮らす捕食者同士の競争は非常に激しいのです。チャンスがあれば決して相手を見逃しません。これが自然界の厳しい現実であり、まるで私たちの社会の職場のようでもあります。